Negeriuka? Привет.投げ竿脱出の足元狙います。出てきちゃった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 よ。出来上がりですね。できたようです。じゃん。早いね。あ、意外とあっという間だった。うん。開けてみよう。じゃん。じゃん。美味しそう。どう？黒胡椒。うん。うん？何？ぬるい。覚えちゃった。熱くないんだね。こういうもんかね。うん。何なのか？うん。雨降ってきちゃったね。うん。なんと。あんまり降られないのにね。あんなにいい天気だったのに。雨降ってきたし全然当たんないんで一旦撤収します。夕方になったら雨上がりそうなので、とりあえず仮眠します。おやすみなさい。おやすみなさい。前回と同じ場所に来ちゃいました。いろいろ調べたんですけどどこも釣れてなくて、ここが一番期待できるようだなと思って絵的に一緒になっちゃうんですけど、許してやってください。すいません。よろしくお願いします。お願いします。はーい。竿投げ終わったんで、とりあえず晩ご飯の支度始めます。じゃあとりあえず先にまた乾杯しちゃいます。はい、乾杯。何もついてないけど乾杯。はい。乾杯。頑張ろうね。うん。うん。
本当は絵的には前回と違う魚種を釣りたかったんですけど、結構超過情報を調べたんですけど、なかなか今すごく厳しくて、結局また同じところに来てしまいました。同じ場所へ変わり映えしない絵になっちゃったんで。うちらはいいそんなにもともと超過期待してない感じがプンプンしてるからね。その代わり食事道具は一生懸命美味しく取りましょう。はい、美味しく。はい、よろしくお願いします。お願いします。斜めだからさ。4分ばかり強火で蓋をして焼く。蒸気が出てきたら余分な水は捨てる。これ完全に料理動画になっちゃってるよ。また次の工程また続けて後で言います。油2ミリ程度浸るようにかけ、中火以下で 3,4 分焼き、焦げ目がついたら出来上がり。じゃじゃーん。美味しそう。いただきます。どう？うまい。うまい？うまい。かなりうまい。かなりうまい。うまい。やっぱ人気店。カリガリ持ってきたから。かなりうまいよ。美味しいよね。外パリ、中ジューシお、いいね。ー。なんかかんでるよ。なんか出ちゃったな。料理番組に行っちゃいました。食べて。はーい。これうまいよ、すごい。塩？つける？はい。いただきます。いただきます。美味しい。美味しいよこれ。本当にあれだね。すごいね。外で食ってるからうまいとかそういう事前じゃなくて、かなりうまいねこれね。ちょっとびっくりした。バカバカいっちゃいましょう。いっちゃおう。これうめえや。これビールカーっていかないといけないんですか。合うね。合うね。入れますね。うちさ、普通釣れないと動画がボツになったりするじゃない。釣れなくてもアップしちゃいます。いや、もともと釣れてない感じの動画多かったからね。全然。でもなんかあの頃に戻りたくないって気持ちがあるんですよね。釣り続けたいよね。ゼロです。いい餃子。なんとか頑張って釣りましょう。釣ります。うまい。
ぜひ皆さん夜中に見てください。やばい。これまた美味しい。うまい。美味しい。ちょっとあっさりポン酢で。いいね。肉汁がやばい。見えた。いいかも。さっぱり。食べて。じゃじゃん。餃子の味が引き立つよね。うまい。ね、餃子すごい味引き立って美味しいよね。うまい。有力やって感じ。飲む？うまい。美味しいよね。マジうまい。この餃子美味しいよね、本当に。うまい。あれですね。人ですね。大きい。でかい。くるくるくる。ペラペラどこだった？全く当たりません。次行きます。ちょっと風が出てきちゃったね。なんかいいのないかな。じゃじゃー。スペシャルボックス。何スペシャルボックスだっけ？風よけスペシャルボックス。スペシャルボックス。わざとらしい。昼間12時から竿を出して今20時11分。この段階で当たりはゼロ。結構意外と。いい感じじゃない？美味しそうだね。赤味噌ってのがポイントですね。なかなかないよね。こんなの、見たことない。合わないのかな。まあいいよね。やったことないしね。いただきましょう。はーい。はーい。食べちゃうから少なめがいいかもしれない。残っちゃった。どうでしょう。いただきます。あ、この豚汁ちょっと初めてなのも初めてだけど、美味しいかな。